本日は町田市立南第4小学校に来ております。この学校は以前からこの動植物を大切にする、生き物を大事にするということで、この子どもさん方がこの身近な動物に接してその飼育をしたり世話をしたりということで、そうしたことも行われておりますので、この小学校の今飼育小屋に来ているところです。ちょうど児童の皆さん方はこの近くにいない状態で撮影をしておりますので、世話の様子は皆さん方に見せることはできませんが、このネットの中にちょうどチャボが飼われております。こちらから巣は見えますが、ネット越しのですので、皆さん方に十分に見ていただけるかどうか分かりません。この向こうの方にはちょうど白と黒の色が見えるでしょうか、ウサギが今一羽見えるところですが、このネット越しにはなかなか見ることが困難かもしれません。こうした動物を、ウサギやチャボなどの動物を児童の皆さん方が優しく接する、この飼育を皆さん方が委員の皆さんや当番でやってくれております。もうずっと以前からありまして、私も学校を訪れた時にたびたびこの光景は見ております。隣にはクジャ